はい、こんにちは。エアコン職人岩佐です。今日はエアコンの移設工事を行っております。今取り外して、今から運搬して、取り付けていきたいと思います。金額的には、取り外し100ボルトのもので取り外し5000円、距離にもよりますが運搬費3000円、取り付け9000円でやっております。エアコン119で、検索していただければいいかと思います。よろしくお願いします。